いんですか？すみません。じゃあお芋の皮むきお願いします。です。夕べと今朝と2連敗してます。今夜こそは3度目の正直で勝利するんです。そうです、これはもう勝負なんです。プロのハウスメイドとしての誇りをかけた幸恵とみんなの真剣勝負です。今幸恵は赤く燃えているです。あ、管理人さん危ないです。はあ、指切っちゃったです。本当です。いいえ、大したことなくてよかったです。はいです、頑張るです。今夜は完全勝利です。ごちそうさまでした。ごちそうさま。ごちそうさまです。ごちそうさま。今夜も完全敗北です。幸恵ってば、ドジで。ガラパゴスゾウガメさんです。でもお残しされてます。真っ白に燃え尽きたです。ルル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 を頂戴しに参りました。待たれてました。任せて。じゃ、いただきます。私、カレーはチキン派だけど、このシーフードカレーは別格ですよ。甘い。この私が食べて、寝かせる残りが出ると思いますか？ピンポン。ありがとうございます。元気100倍です。あ、幸恵さんが復活した。また明日も頑張るです。わーい、明日もごちそうだ。
お兄さん、何かご用ですか？私のお部屋のですか？はい、どうぞ。お疲れ様です。日曜日なのに大変なんですね。私たちお休みしてるのになんだか悪いな。そうだ、私お手伝いしましょうか。ですか？ご苦労様です。どうぞ。お疲れ様です。日曜日なのに大変ですね。なんだか悪いです。私たちはお休みなのに。私、お手伝いしましょうか。え、けど。それで、いいんですか？白身のないやつだな。まあ、違
事じゃ仕方ねえか。しました。それってこれだって、ほら夏だし、そろそろ使うから試着してたんです。プール開きももうすぐだし、まさか学校ではスクール水着ですよ。この水着はレジャー用ですって。プール開きってのは寮のプールのことです。そう待ち遠しいなっと。もち、学校のプールと違って好きな時に好きなだけ泳げますからね。毎年この時期が来るたびに思いますもん。ああ、寮生でよかったなって。はい、どうぞ。正直に答えてくださいね。私の水着姿どうです？本当？私可愛い？変だったりしない？いきなりウエストって単語が出たんです。気づいてたんですか。けど気づいた素振りとか見せなかったじゃないですか。いえ、健康診断で体重がほんのちょっと、いや、ちょっと、実はそれなりに増えてたんです。身長は変わんないのにですよ。それで私だって年頃の女の子ですもん。体重が一気に増えたら水着の季節到来だし、取ってたりしたらせっかく新調したビキニ着れないし、私本
太ってないですか？お兄ちゃん、ふるみに会いに来てくれたの？お仕事？お部屋？ふるみの？うん。おしまい？天気、明るくなった？うるみね、夜、怖いの。暗いと、怖いの。けど、ピカピカなら、怖くないの。お昼ご飯ですか？晩ご飯ですか？おやすみなさい。管理人さん、あの、何でしょうか？あ、はい、どうぞ。
ぞ。その管理人さん大変だなって。日曜日なのに私たちのために働いて。ご苦労様です。いえ、あら、そういえば。ええ、どうぞ。ご苦労様です。はい、何でしょう。私も医務室に行きますので、何かありましたらあちらの方へ。いつでもお待ちしていますから。
仕事でしか。そうでしか。はい、弟子。どうぞ、弟子。終わったでしか。お仕事終わったならウサミュンと遊ぶでし。ダメでしか。まだあるでしか。残念でし。最近管理人さんとあんまり遊んでないでし。つまんないでし。仕方ないでし。バイバイでし。いるわよ。何の用？あら、そいいわ、お入りなさい。ずいぶん手際がいいじゃない。言うじゃない。じゃあついでにエアコンも見てちょうだい。今朝方から調子が悪いのよ。今よ、今すぐ見なさい。融通が効かないのね。仕方ないわね。けどいいこと？急ぐのよ。何かご用ですか、管理人さん。了解しました。でもこの部屋には蛍光灯はありませんよ。はい、そうです。興味がありますか。そうですか。ここにいたのね。あ、レイカちゃんじゃないわよ。
そのエアコンがとうとう壊れちゃったのよ。とにかく早く来なさい。直せる？治ったの？あなたね。だったらさっさと呼びなさい。当然だわ。何分後に来るのよ。何ですって？それがどうしたっていうのよ。私の知ったことじゃないわ。私の辞書に我慢という文字はないの。なしで過ごせというの？さっきニュースで今日って今年一番の暑さになるって言ってたのよ。え？ちょっと何考えてるの？嫌に決まってるでしょ。秘書。そうだわ。プールよ。プール開きを今日にしなさい。今日はプールで泳いで涼を得ることに決めたわ。決めたって決めたの。さっさとプール開きをしなさい。なら掃除をしなさい。今からあなた以外に誰がいるのよ。あなたはこの寮の管理人でしょ。さあプール掃除をするのよ。さあ早く。